じゃあ今日は自己紹介動画を今まで撮ってなかったんで、この質問形式で答えていこうかなと思います。最初に2人の自己紹介をお願いします。名前は P、年齢30歳、職業は IT 系です。その何がある？身長、体重、身長とか。ミックスです。2つの大陸と1つの島国のミックスです。はい。それぐらいかな。そんなもんじゃない？じゃあ俺行くね。はい。名前がドラゴンです。年齢が平成生まれ令和育ちの18歳。おいしそう。職業は主婦ですね。それぐらいかな。日本人です。日本人です。お互いの第一印象を教えてください。第一印象？出会った時のエピソード。そう、年始1月2日とかだったかな。それぐらいだね。年始でガストで軽く話をしようという感じだね。遅刻してきたよね。した。東京から帰ってきたばっかりで、しかも風邪をひいてたからそれにして関係ない。ある。そんな大遅刻じゃなかったよね。そんな30分とかそんな大遅刻じゃないでしょ。別に数分でしょ。数分だったかな。10分以上は待ったような気がする。本当？そんな感じだね。で、第一印象はじゃあ P さんから。P さん、旦那さんから。背が高い人だ、かっこいい車乗ってる、かっこいい人だなぐらいかな。俺は写真通りのアプリで出会ったんで、写真通りの人で、かっこいいな、やばーと思って、いい意味でのやば、かっこいい人来たわーって。かっこ遅刻したけど。次はお二人の初デートの思い出を教えてください。初デートってなんだろう？ファミレスで会って、それはデートじゃないんだ。数日後に例のイベントに行ったよね。変なイベントに。創作ダンスみたいなイベント行ったよね。で、結構斬新すぎて、もうなんか2人で笑っちゃいけないと思って顔見合わせたりして、してたね。その後またファミレス行ったね。そう。で、めっちゃ楽しくって、もう帰りたくないよみたいな。その時そうだったっけ？そうだった。俺はね。もっとずっと永遠に話してたいぐらいのさ。そんなにだったかも。その時はまだでしょ。楽しかったよ。楽しかったし、早く会いたいなと思ってたけど、いっぱい話してたいなまでまだなくて。あったよ。話したいけど、その次なんだよ。そうなんだ。次の回。でもそのイベントの帰り夜景をちょっと見てさ。どこで？隣に夜景の並木道があって、そこ行ったりしたよね。した楽しかった。でもそこの後のファミレスで、ファミレス終わった後になんかまだ帰りたくなかったみたいなことを LINE したらさ、よりもみたいなこと言ってて。それ多分もう一個次のあれだよ。次のファミレスで会った時めっちゃファミレス行くやん。次のファミレスに行った時はだって2時ぐらいまでいたよ。ガストだっけ？それ違う。ビッグドンです。クリドンキーだね。でビックリドンキーで俺は帰りたくないなと思った。がゆえに多分すごい遅くまでいたんだと思う。そこに。なるほど。いろんなことを話して。付き合い始めたきっかけを教えてください。俺が出会った時は俺に付き合ってる彼氏がいて、付き合って1年目ぐらいだったのかな。もう喧嘩が絶えなくって、もうずっと距離を置こうっていう風になってて、で旦那のことを待たせたというか、すごく辛い思いをさせてしまって。待った。そして不誠実な行動ではあるけれども、その付き合ってても喧嘩が絶えないってことはもう俺の中でありえないことで、きっとその前の人とはもう本当に合わなかったんだと思う、その性格が。でもなんとなく付き合いがあった感じで、でも最終的にはもう破綻状態の時にアプリで出会ったと。でもそれは俺で別で付き合ってはいないけど、いい感じになりつつある人がいたけど、その会った時に一目惚れじゃないけどそれに近い状態だったから、もうそのいい感じになってた人はもうなんかどうでもよくなってしまい、それに距離もすごくあったから、物理的に、俺らそんななかったじゃん、住んでるところが。そうだね。だから別になんかその人とはちゃんと切りをつけたというか、バイバイみたいな感じで切りをつけで待った。でも1ヶ月ぐらいか待ったか。そうだね。でもなんかあまりにも状況が読めないから、もうやめようかなと思った。そうだね。はい。そういう時もあったね。けどなんだかんだちゃんと俺はちゃんとキープしたんだね。そう旦那をキープしたわけじゃなくて、どうしても手放したくなかったから、ちゃんと話をつけますから待っててくださいってちゃんと別れして、改めてちゃんと時間を作って、でもう別れましたと伝え、で正式に告白をしちゃった互いがね、順番でみたいな。そうだったね。
そんな感じだった。で、無事付き合いましたと。待たせて。てごめんなさい。はい。次。一番印象に残っているデートはありますか？俺はヨーロッパ旅行かな。あ、それもデートだね。それはデートだね。そういうなら俺もそうだね。付き合ってその年？そうだね。半年とかじゃない？やっぱそういうとこ行っても喧嘩もなく、ごめんなさい。俺が旦那のことをめっちゃ煽って怒ったっていう。怒らせちゃったっていうのが。でも大体今まで俺ら喧嘩数回程度やん。でもすぐにその日のうちに仲直りはしてるはず。その日は夜寝る前だったから、もう口を聞かんとこうと思って、そのまま夜寝て、で、翌日、普通に仲直りしたよね。翌日、ホテルの水が全部止まってて。それだったか。それもあって結構不機嫌だったかもしれない。そうだね。なんかサグラダ・ファミリアがプールから見えたよね、あそこ。プールをお風呂代わりにしようみたいな行ったんだけど、水が冷たすぎて入れなかった。それが印象に残っているデート。次。お互いの好きなところを教えてください。優しいピュアな心を持ってる。ちょっとした発言とか気遣いとか、すごいこの人は本当にピュアな心を持ってんなーって思うようになった。思う。で優しいね。俺はとにかく優しいしね、人にも優しい。他の人にも、人が何か悪いことしても許してあげられる心の広さがあるから、初めてかもそんな人って思った。とにかく心が広い、本当に素敵な人だと思う。あと賢いかな。なんか出会ってすぐに、もうこの人将来お金稼ぐようになるなとか出世するなとか、なんか賢いから頭が。どこで感じたそんなの？喋り方とか。なるほどね。俺はなんか順序立てていろんなこと話すのが苦手で、パラパラペラペラ口から出ないんだけどさ、言葉が。でも旦那はすごく分かりやすい話し方するから、この人賢い人やと思って。はい、そんな感じかな。なるほどね。愛のある人だったかな。愛のある人かな。はい、次。喧嘩することはありますか？喧嘩はないんじゃない？なんか話し合うことはあるけど、なんかその言い合いになるとか、お互い感情的になってガーっていうことは絶対になくて、だいたい淡々と会話をしてお互いの意見を淡々と述べて、じゃあどうするみたいな感じで2人でなんかこう結論を出そうとして、最後に結構な確率でハグをして終わる。そうだね。結構な確率でその時旦那は泣いてる気がする。泣かないね。泣いたって泣いてないやん、別に。言い合ったというか、お互いの意見を淡々と。泣いたのはあの時だけじゃん。そこ、なんか美しい涙をいつもね。はい、次。泣き上がって。はい、次。都合悪くなって、そうやって次とか言って、本当に。お二人で一緒にやってみたい夢はありますか？ちょうどさっき話してたけど、カナダでの状況がいろいろと落ち着いたら、俺の夢だけど、車を買って、で、電気自動車がいいなと思って、ワンちゃんが欲しいね。ワンちゃんってのは「王」って書いて違います。中国の方では犬です。はい、犬で犬を飼ったら、犬と車を飼ったら、夏週末とかにレイク行ったり、それこそ今日いるような公園に犬も連れてきて、たまに友達とかも連れてきて、リラックスしたり、カヤックしたり、楽しいことをしたいねっていうことを話してたね。ちょうど話してたね。ちなみに今言ったレイクっていうのは湖です。そう、消費者金融とかじゃなくて湖です。誰が勘違いするのそんなの。次、視聴者さんへのメッセージをお願いします。まずね、もう600人も登録してくださってること自体もうすごいことだと思ってて、最初動画出した時ね、やっぱり誰にも見てもらえないからさ、100人いくのかなみたいな思ってて、でも気がついたらね、いっぱい登録してくれたね。ありがたい。いや、もうありがとうございます、本当にね。なんか自分たちもさ、カナダに来るにあたってさ、なんか同性婚してる人の情報とかもなんか確かブログが1個あっただけ。そうだね、ブログだね。手探りの状態で来てるから、これを見てくれる人に全然そういう世界線があって可能なことなんだよっていうのもなんか伝えられたらいいよね。本当に情報がなさすぎたから。なかったね。結婚するまでのさ手順とかもさ全く分からなくて調べたよね。調べたね。自分たちで立ち会い人の方とか手配したり、そういう情報も
これから出せたらいいよね。そうだね。まあでも自分たちは別にエージェントでも何でもないし、なんか正式な情報とかそういうのはもし計画してる人がいたら、その政府のサイトなり、そういうプロの人に連絡をしてもらうのがベストだけど、一応なんて言うんだろう、そういう道を通ってきた人がいるよ、自分たちの経験はこうだったよみたいなのは伝えれるかなとは思う。そうね。じゃあ次、お二人の得意料理があれば教えてください。俺結構和食が好きで、いつもインスタグラムとかにもなんか料理なやつあげてるけど、大体和食で三色丼とか、最近はもう3食目を省いて2食とかになってる。はい。バーベキューだっけ？そう、日本にいる時もよく焼いてくれたよね、お肉を。料理じゃないけど。長細いカルビみたいなやつに粗塩をぶわっとかけて焼いて、ハサミでショキショキ切ってね。タレを作ったりとかね。そう。うめえんだ、これが。はい。次。お互いのニックネームはありますか？あるね。名前の2文字って感じだね。そうだね。よくある。なんとかくんとか、なんとかちゃんみたいな。ちゃんはない。ちゃんはなかったっけ？ないです。言わないね、言わない。柴犬が帰る、バイバイ。本当だ、かわいい。はい。はい。最初に好きと言ったのはどっちだったか教えてください。覚えてない。俺かも。そうだった？俺な気がする。本当？何回も言うけど、そこは彼氏がいながら、そういうこと言うのは不誠実だとか思われる方いるかもしれませんが、そういう出会いもあるかなと思います。絶対僕が言ったはず。でも最初、なんかアプリに写真出てきた時に、もうその時点で好きだ。怖っ。それはじゃあ好きな見た目とスペック186センチ、何キロ何歳みたいなね、そんな感じ。皆さんもあると思います。はい。飼っているペットはいますか？2人で飼ってるペットはいない。実家だね。実家。うちの実家のペットは死んじゃって。そうだね。3年前かな。で、俺は実家に柴犬がいます。そんな感じかな。お互いの一番変な癖を教えてください。癖？変な癖。鼻くそ食べるとか？食べねえよ。癖は、なんか小学生みたいな下ネタを意味わからんタイミングで言うところかな、あなたは。俺が？確かにね、好きだね、そういうの。でもそういうこと言われたらもうゲラゲラ笑っちゃう。多分一生そういうことやってそう。そうだね。ダメです。ダメです。次。どちらが家事を担当していますか？ドラゴンです。はい、僕がしてます。だいたいそうだね。次。最近ハマっていることがあれば教えてください。2人にハマってることはなくない？別に。ないね。なんかたまに時間があったら夕方に散歩に行くとかするけど、一緒にハマってることはないかな。ジムも定期的に行くけど最近スケジュール合わないから別々で行ってるし、個人で言ったら俺は韓国ドラマのペントハウスに最近ハマってる。俺は NHK の虎に翼朝ドラを見るのハマってます。はい。こんな感じ。お互いのファッションについて思っていることを聞かせてください。スタイルが似てるからね。お互いの貸し借りをね。貸し借りじゃない。俺が借りてるだけで俺の服借りることないよね。確かにないね。いや、旦那の服ってピタッとするから、ぴったりした服が嫌いなの、俺は。わかる？はい。これもなんか XL とか着てるからさ、ちょっとふわっとしたような服の方が好き。こんな感じ。はい。一番記憶に残っている日付を教えてください。結婚記念日？それまでお付き合いした日だったけど、結婚記念日に塗り替えられた。そうだね。これなんか日付入ってたよね。入ってるよ。これがペアリングで、こっちが結婚指輪。裏にね、日付とダイヤモンドが入ってる。はい。お互いにやめてほしいことはありますか？鈍い。鈍い。なんかやらなきゃいけないことがあるのに。めちゃくちゃ悪口やん。それをやらなくて、俺がやれよって言わないと動かないことがある。鈍いっていうのか、それは。でも自分も結構忘れてない？そういう。忘れてるというか、当たり前に自分がやらなきゃいけないことはやってんじゃん。俺仕事もそうだし。そういう意味で俺は言ってる。仕事もそうだし。仕事とかさ、ちゃんと当たり前にやらなきゃいけないことやってんじゃん。なんかその家事とかそういうのは別としてさ。結構大事なことをやってないやん、たまに抜けてて。例えば？タックスリターンの件とかもさ、ずっと言わなきゃいけなかったりとかさ。それこそ YouTube の編集とかもさ、いつやんのみたいな感じでさ言わないとさ、やり出さない時とかあるじゃん。そうだね。ちょっと言い訳してもいい？なんや。パソコンのスペックがクソすぎて動かないの。何度も編集してて落ちたりしちゃうから、また落ちたよパソコンと思ってやめたってね。そんな感じで600名登録してくださってありがとうございます。はい。俺はやめてほしいと思うこと。もうある。一つある。
めちゃくちゃ腹立つのが、洗濯物の靴下が裏返ったりとか、あと、こっちの洗濯機お湯で洗うから、すぐ色落ちしちゃうんですね。で、こういうなんか縫い目とか、黒色がすぐ落ちちゃうから、裏返してほしいとなるべく。裏返すの初めて聞いたかも。黒い T シャツとか。だから裏返してほしいものは裏返ってなくて、裏返してほしくないものは裏返ってるの。もう靴下とかも丸まった状態だからさ、いちいち開いてさ、乾燥機入れなきゃ乾かないしさ、いつもイラーっとしてる。はい。はい。二人の間で使う特別な言葉や表現があれば教えてください。前特別な呼び名があったよね。ベビちゃんって。あったね。ベビチャンネルにしよっか。嫌だわ。あったけど、ラップラブベビチャンネル。それはなんで使わなくなったかというと、なんか気持ち悪くなったんだよね。違うよ。違った？言われたのが、普段ベビちゃんって言わんくない？あ、そうかもね。なんかね、一緒に住んでなかったから昔。LINE で言ってたのか。そう、ベビちゃんベビちゃんって言ったけども、結局会ったらベビちゃんって言わんくない？言わないし、多分ちょっと気持ち悪くなったんだと思う、俺。何ベビちゃんってある。じゃあベビちゃん復活しよっかな。やだわ。ベビちゃんバブちゃんってどう？気持ち悪いわ。ベビちゃんバブちゃん。はい。はい。そんな感じやね。こんな感じかな？最後に言い残したことがあればお願いします。もう一回最後自己紹介しとく？なんで？じゃあ質問していい？俺に？いいよ。じゃあ身長体重年齢を教えてください。なんで？意味がわからん。本気？なんか AV の前撮りみたいじゃない？だからいい。意味がわからん。じゃあ俺に聞いて。何を？今の質問。身長体重年齢教えてください。188センチ、83キロ、18歳です。カナダに来て10キロ太りました。それは不摂生とかではなくて、うん。ちゃんと筋肉をつけようねって言って2人で頑張って食べての結果です。お互いそうだね、増やされたね。俺は食っても食っても増えなくって、病気なんじゃないかと思うぐらいこっちに来て痩せちゃって、でも頑張って太ったって感じ。で俺は日本にいる時から結構なんかその食事を気をつけててずっと。けどカナダに来るってなったタイミングで体重がバコーンって減ってしまい、でそこからやっぱり留学生だったし、外食とかもねいっぱいできるような経済的な状況じゃなかったし、しかもまあ車もこっちでは持ってないから、まだもうとりあえず徒歩歩いてみたいなのばっかりだったから、結果的にすごい体重が減ってしまいガーンって痩せて、そこからちょっと戻ったけどそれでも全然まだ痩せててあかんなと思って、ちょっと筋肉もつけたいしとか頑張って食べたら増えた、ちゃんと。でもベビちゃんはすごい筋肉バブちゃんはすごい筋肉ついたけど、俺はとりあえず今んとこは体重増えて超えただけって感じがするかな。筋肉増えてるよ。最初の方と比べたら腕の太さも変わってるし、確かに胸筋もついてるし、細かったもん。そんな感じで成長してるよ。どんどん成長が止まらないティーンエイジャーって感じでやってますね。18歳じゃねえだろ。じゃあそんな感じで終わろうか。そうだね。ここまで見てくださってありがとうございました。結構長いから2つになるかな、もしかしたら。わからん。じゃあありがとうございました。じゃあね、バイバイ。あ、名前の募集いいの？最後まで見てくださった皆さんにお願いがあります。なんかね、迷ってることがあって、僕の名前はドラゴンで、僕に名前がないので、今までね、旦那って言ってたけど、何かアイデアがあったら、名前の候補があったら、ぜひコメント欄にお願いしたいです。何がいいかな、とりあえず何か皆さん感じたことがあれば、そうだね。教えてください。チャット GPT に聞いたらすごいなんか、中二みたいな。ドラゴンファイヤーとか、ドラゴンキングとかね。そうよくわかんない名前ばっかり提案されて、って感じだから、もし何かいい名前、あだ名の案があれば教えてください。キングか、ベビちゃんか、バブちゃんか。やだわ、ベビちゃんもバブちゃん。バブちゃんやばいね。意味わからんわ。はい、じゃあ終わろうか。はい、じゃあね、バイバイ。